卓球の東京オリンピック代表伊藤美誠。初めて番組で取材したのが13歳の時。そこからずっと成長を追いかけ続けてきましたが、去年伊藤選手もついに成人、20歳になり、あることに挑戦したそうで。まずはやっぱビールでしょって言われたので、ビールをおチョコに入れて4本飲み比べをして、でどれが飲みやすいとかを最初にやって、その後は梅酒をいっぱい飲みました。その日は飲んでいくとなんか麻痺するの分かります？なんか麻痺するっていうんですかね、なんていうんですか、その味覚がなんかわけわかんなくなってきて、徐々にやっぱ行きたいなって思います。そんな楽しい出来事があった一方、去年はやはり新型コロナウイルスに苦しめられた1年でした。卓球界もその影響を大きく受け、3月半ばから予定されていた国際大会は全て白紙に。特に最初は本当にどういうふうに生活を送ったらいいかなんか分かんないような感じがすごく続いたんですけど、本当に何年ぶりにこんだけこうじっくりと自分をこう見直す時間だったりとか、さらに実力を上げる機会があったなって思ったので、私はすごくプラスに、今回の1年をプラスに捉えることができたので。先行きの見えない中でもすぐに前を向けたという伊藤選手、そこにはある理由が。やっぱ楽しみがあるからこういうふうに頑張れるんだなと思って、我慢もしつつだけど、ちょっとどっか行ったりとか、そういうのをやってから、すごい卓球がもっともっと楽しくなって、だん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 とすごいこう自分が生き返った感じがすごくして。高いモチベーションで臨めたというコロナ禍での練習、中でも特に強化した部分があるそうで。本当に足の使い方っていうのはすごく特にやってきたことで、あとはどんな強いボールとかでも自分のボールにするっていう、体をしっかりうまく使うっていうのを今回やってきて。試合がなかった8ヶ月間、特に意識して取り組んだのが足の使い方。卓球は足を細かく動かし、自分のベストな体勢を作ってボールを打つのが非常に重要なポイント。その基本の部分を徹底的に強化しました。時にはパワーのある男子選手2人を相手に打ち合うことも。質が高く力のあるボールに対して足、そして体全体をうまく使って返球することを繰り返しました。その反復の成果が早速現れ、再開初戦となったワールドカップで自身初の銅メダル。半年後の東京オリンピックへ成長を続けています。オリンピックは私たち、選手はやっぱあってほしいっていう願いはすごくありますし、もちろんやっぱそのために一日一日大切に頑張ってきているので、やっぱりそのオリンピック目標に頑張りたいなっていうふうに思ってます。